요코하마 라디오 히트 라디오 오키키노 미나상 스누피さん 안녕하세요. 인피니트의 성규です. 우현です. 성종です. 에루です. 정렬です. 호야です. 동우です. それではインフィニットでラストの目を聞いてください。お久しぶりです。お久しぶりです。元気でしたか？元気でしたか？はい、元気です。はい。じゃあ一人一人ご挨拶お願いします。こんにちは、インフィニットのリーダーソングです。こんにちは、インフィニットのメインボーカルのウヒョンです。こんにちは、インフィニットの末子ソンジョンです。こんにちは、皆さんの永遠のボーイフレンドエルです。こんにちは、インフィニットのソンギョルです。こんにちは、ホヤです。はい、もう一人いますけれどもおトイレかなということでもうちょっと待つことにしましょう。まずは久しぶりの日本での活動になりますけれども今の気分は？일단 정말 너무 기분이 좋고요. 저희가 새 앨범으로 일본에서 또 활동을 하게 됐는데 일본 팬 여러분들을 만날 생각이 굉장히 설렙니다. まずはとってもソンキュさんです、はい、気分がとってもいいです、新しいシングルを引っ提げての活動で日本のファンの皆さんにまた会えるかと思うととても気分がいいです。はい、最後に会ったのがもう 2,3 年前になっちゃうんだけれどもその間もうすごいビッグになってて音楽だけじゃなくっていろんなドラマに出たりリアリティショーにも出たりバラエティも出ててすごい忙しいと思うんだけれどもここのとこみんなの睡眠時間って平均どのぐらいなんでしょうかね。 사실 굉장히 바쁜 친구들은 잠을 많이 못 자는데요. LC 같은 경우에는 촬영 스케줄이 굉장히 바쁠 때는 뭐 3시간 2시간 자고 뭐 이렇게 촬영을 했었던 적도 있고요. 저 같은 경우에는 굉장히 잠을 많이 자가지고 저는 하루에 막 10시간, 12시간 이렇게 자기도 하고 좀 개인차가 있는 것 같아요. 그리고 우현 씨는 투아트 유닛 활동을 하느라고 샤이니의 키씨와 함께 앨범을 냈었거든요. 30분 잤습니다. 그래서 진짜 거의 한 달 동안 잠을 못 잤죠? 30분. 하루에 30분 자고 이렇게 활동을 했었고 뭐 저랑 저랑 뭐 동우 씨랑 호야 씨랑 성열 씨 같은 경우에는 하루에 성종 씨도 같이 하루에 10시간씩 숙면 취하고 있습니다. はい、ソンギュさんが答えてくれました、やっぱりですね活動をたくさん忙しくしているメンバーはやっぱりなかなか眠れないですね、エルさんの場合は例えばドラマなどの撮影がすごく忙しくなると1日に平均2時間から3時間ぐらいしか寝ていない状態がありました、僕の場合はよく寝てましたよ。1日に10時間とか12時間寝たりもしてました、個人によって差がかなりあるんですが、例えばヒョンさんの場合は、トゥーハートといって、シャイニーのキーさんと一緒に活動してるんですが、本当に忙しい時は約1ヶ月間ぐらい、平均30分ぐらいしか寝れないような日々が続いてたんですけれども、僕ソンギュと、ドムホやソンジョンソンヨル君は結構10時間とか12時間寝たりもしてました。はい、ドム君が来たのでインフィニットのドムです。ラップを担当しています。寝てる？어제요? 잘 못 잤습니다. 昨日はあまり眠れませんでした。頑張ってください。2年前かな、ホヤ君にサソリダンスを教わったんですけれども、それ以来腰が痛いです、私は。まだ本当にすみません。腰が痛いです。今も痛いですか？今も痛いです。ずっと難しいです。でね、あの時に次の目標はってみんなで言ってね。絶対に東京ドームって約束したの覚えてますか？今年叶いそうですかね。아직 못 갔어요. 아직 못 갔고요. 아직 멀은 것 같아요. 아쉽게도 아직 못 갔지만 저희의 어쨌든 목표이기 때문에 언젠가는 올해가 되면 좋겠지만 정말 열심히 해서 꼭 도쿄돔에서 공연을 해보고 싶네요. はい、ソンギュさんです、残念ながらまだ行けていません、ただ僕たちの目標であることには変わりないので、今年中であればもちろんいいですし、いつか必ず、東京ドームのステージに立ちたいと思います。で最後に一人一人今年チャレンジしたいことを우선 인피니트로서 제가 월드 투어를 해봤잖아요. 이번엔 더 아직 가보지 못한 곳까지 더 한 번 더 월드 투어를 월드 투어를 해보고 싶습니다. ドンさんです、僕たちはワールドツアーを行ったんですが、まだ行けてない国もあるので、そういった行ってない国にもう一度回るワールドツアーをしたいです。はい。저는요 가수로서 도전해보고 싶은 것이죠. 아무거나요? 저는 여행을 훌쩍 떠나보고 싶어요. 네. ホヤさんです。僕は旅行にぜひ行ってみたいですね。短いのポンポンポンとね。제 목표는 어쨌든 도쿄돔 저희가 공연하는 거 있잖아요. 꼭 공연을 했으면 좋겠습니다. はい、ソンヨさんです。僕はやっぱり東京ドームで公演を行うことをぜひしたいです。저희가 작년에 월드 투어를
저희가 작년에 월드 투어를 했었는데요. 더욱더 많은 지역에 가서 팬 여러분들을 만나 뵙고 싶습니다. 인스피릿 사랑해요. はい、レイジさんです、去年ワールドツアーを行ったんですけど、より多くの地域に行ってインスピリットの皆さんに会いたい、たくさんの人に会いたいです。皆さん愛してます。 이번에는 새로운 걸 도전해보고 싶은데요. 자격증을 그냥 여러 자격증 한번 따보고 싶어요. 이번에는. 네. サンジャさんです、僕はですね新しい挑戦としていろんな資格を取ってみたいなというふうに思います、はい、전 가수잖아요. 제 직업이 가수로서 여러분들에게 한층 더 성숙해진 앨범을 여러분들에게 보여드리고 싶습니다. はい、フィアンさんです、僕はやっぱり歌手ですので歌手として、より成長した良くなった成熟したアルバムを皆さんに披露したいです。 저는 한 부모님의 아들로서 효도를 하고 싶습니다. はい、スンクさんです、僕はですね両親の息子としてぜひ親孝行したいです。ぐらいですね。今日はありがとうございました。ありがとうございます。イジュインピートでした。まあ本当に駆け足のインタビューだったんですけれども、元気いっぱいに答えてくれましたインフィニット。それではこの曲カップリングです。僕という人。